はい、皆さんこんにちは、佐賀キャッツでございます。6時ですね。4月は3日のですね、ウェンズデーでございまして、はい、行きましょうか。こうずっとこの小林製薬の紅麹の話でですね、持ち切りになってますけども、これは今日出ましたデイリー新潮の記事ですね。製薬会社とは名ばかりのアイデア商品や開発責任者にすら生薬の知識がない。生薬って言ったら生の薬と書きますね。紅麹問題で揺れる小林製薬の儲け重視の企業体質ということで、小林明宏社長の写真が出てますけども、ちょっとこんな感じですね。小林製薬が作った紅麹成分入りサプリメントを摂取した人に健康被害が相次いでおり、すでに5名の死者が確認されている。内情を知る関係者らは、甚大な被害を生み出した背景にあるのは儲け重視の企業体質だと指摘する。小林製薬は偶然運悪く事件を起こしてしまったわけではないのではないか。もうちょっとシンプルに書いてえな、ほんまに。大惨事が起きた背景にある特異な企業体質について同社関係者はこう明かす。改革ですね。そもそも小林製薬は社名に製薬と銘打っていますが、処方薬が必要な医療用医薬品を取り扱っていません。商品はすべて薬局などで買える一般用医薬品か健康食品または日用品の類です。製薬会社とは名ばかりで、本当の姿はケチさと目立とさにかけては天下一品の小林一正会長84が率いてきたアイデア商品屋なのですと。へえという感じですね。製薬会社かと思っていたらそうではないんですね。この一正氏がですね、4代目かな現取締役会長らしいんですけども、改革です。江南大学経済学部を卒業して62年に入社した一正さんは、自らのアイデアで69年にトイレ洗浄剤のブルーレット、75年にはトイレ芳香剤のサバデを発売して成功させました。まだ日本のトイレの多くは汲み取り式だった64年、アメリカを旅行した時に見た水洗トイレの清潔さや芳香剤の爽やかな香りがイメージの原点になったと。75年には肩こりに効く鎮痛消炎剤の容器を横に曲げ、商品名にアンメルツ横横として、これもメガヒットを導いたという。これやん私も使ってますがな、ほんまに。もうほとんどないな。これ小林製薬やったらほんまや。小林製薬やわ。あかんやん。あかんことはないか。これ言うともよく聞きますよ、これ。はっきり言って。最近ちょっとあんまり使いませんけど。76年に4代目社長に就任。4代目なんですね。以降も、冷却ジェルシートの熱さまシート。あれも小林製薬やった。洗顔薬のアイボンなど、数多くのアイデア商品をユニークなネーミングとともに世に送り出したと。ふーん。開発部門に薬理作用の知識がある人間が少なすぎるんですと。10年ほど前は特にひどくて、脂肪を落とすナイトシールという漢方薬のシリーズがあるのですが、プロジェクトマネージャーですら生薬、の基礎的知識を持ち合わせていませんでした。そんなが漢方薬作ってんの、ちょっと怖いやん。漢方の主な原材料は天然由来の生薬ですが、副作用などのリスクがないわけではない。ずさんすぎる会社の体制に唖然とした記憶があります。これ内部の人が言うてることですからねもちろん開発部門がこの調子だったことで、お客様相談室のスタッフも最低限必要な知識すら有していませんでした。だから顧客が問い合わせに対して、漢方ですから安全ですよなどと誤った内容の陳回答を繰り返していたのですと。もうええー、
まあ、これでですね、他にもですね、こう市販薬の治験現場でもですね、いい加減なことをやっていたみたいなことが書いてありますね。小林製薬ね、はい、立派な会社と思っていたら、ですね、すごかったということですね。これ、一応1ページ目を貼っておきましょう。最近、週刊新潮ってもう、私は 何年も関わっていないような気がしますね。文春さんは、たまに、僕たまに、数年に1回ベースくらいで、なんかあったような気がしましたけどね。まあ、これから日本もね、マンション市場がちょっとおかしくなりますから、この後。それでまた私は忙しくなるのかもしれませんけどね。まあまあ、それは置いといてですね、小林製薬ってそういう会社やったんですね。アンメルツ横横。僕は、あれはですね、製薬、薬の会社かと思っていたら、アイデア商品会社なんですね。薬を絡めた。ブルーレット。そういえば、やっぱりコマーシャル多いような気がしますね。まあ、それもね、別にね、悪くないとは思うんですけどもですね、今回の紅麹事件がですね、どういう経緯で起こってですね、責任の所在はどこにあるんかと。まあ、もちろん小林製薬にあるんですけど、こう原因をはっきりさせてほしいですよね。なんか変なものが混入したわけでしょ。で、分かってるだけで5人ですか の方がですね、亡くなってるんですけども、その因果関係もですね、もうちょっとはっきりしてほしいしですね、まあ、別にアイデア商品屋でも別にええやん、それはと。別にそれは思うんですけど、今回のことでね、いや、サプリ怖いやんというふうにみんなが思うわけですよ。で、この前別の動画で言ったんですけど、サプリ全体の売り上げが2割ぐらい減るんちゃうかなと。いう気がしますね。幸いにして私何も飲んでませんのでですね。私は関係ないんですけど、世の中には好きな人いるでしょ、サプリが。これとこれとこれと飲んだらって。よう思うんですけどね、この痩せる薬とかあるでしょ。あんなんね、どういう原理で痩せるのかっていうのは私はよう分からんですけど、口から入れるもんっていうのはですね、長い長い十二指腸を取ってる間にですね、こう吸収されていくわけですよ、体の中に。で、医者がくれるね、医者がくれるとか、医者が処方してくれる薬っていうのは、そのものすごいなんかすごい成分が入ってるんですよ、強い成分が。それでスッとですね、効いたりするわけですけども、サプリっていうのはですね、なんかようわからんもんでしょ。こう、なんていうか、こう、なんか頭の毛がふさふさするようなサプリまであるでしょ。絶対嘘やと思うんですけど、何かこう、なんか年中臭さを感じるんですよね、サプリというものに関しては。あれを私もね、膝が痛い時にね、2年前ですか？痛い痛いって言った時あったんですけど、あの時にサントリーとか、なんかこう、膝に効くとかいう薬、サプリをですね、サンプルでですね、買って飲んでましたけど、効いたというですね、記憶はあれないですね。また買い買いとかって言うてくるんですけど、嫌 やん、そんなもん。ね、手術して治ったしと思って。完全には治ってないんですけども、ほぼほぼですね、歩くには支障がなくなりましたね。寒い朝とか、こう雨降ってたりすると、なんかちょっと調子悪いなっていうのありますけどね。まあまあ、それは いいんですけど、今回初めてですね、小林製薬というものがですね、おういういろんなおもろいことやってる会社やなという気がしましたけどもですね、まあ、事件はこういうのはいけませんね。こういうのはいけません。はい、一応このですね、デイリー新潮の今読みましたページの1ページ目を貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。